はい、どうも皆さんこんにちは。すすきのを歩いてる女性、大体可愛い、てか全員可愛いのコロです。よろしくお願いします。さあ、昨晩ですね、すすきのでの素晴らしい夜を過ごして、いよいよ本日コンサドーレ札幌さんとの試合でですね、福住駅に来ております。今ちょっと映像出ると思うんですけど、福住駅の中もですね、ファイターズの選手のこうパネルとか、あとコンサドーレ札幌の選手のパネルとかあってね、本当駅の中から非常にこのスポーツ観戦に向けて盛り上がってる雰囲気です。今回もですね、毎回一緒なんですけれども、また視聴者の方にちょっと撮影の方手伝っていて、相変わらず一人では何もできないチャンネルとなっています。よろしくお願いします。札幌サポーターとの交流、そして対戦も非常に楽しみになっております。それでは札幌戦観戦動画スタートです。絶対勝って帰りましょう。札幌ドームに向かって歩いていきたいと思います。ありがとうございます。よろしくお願いします。さあ、福住駅からですね、札幌ドームまで約徒歩10分ということで歩いていきたいと思います。でね、事前に視聴者の方からですね、ちょっと教えていただいたんですけれども、僕が前回行った時のようなスカイテラスみたいなスタジアムグルメがちょっと今回はあんまりないということなんで、どうやらその福住駅から札幌ドームまで向かう途中にですね、たこ焼き屋さんがあるという情報を聞いてますので、ちょっとそこで買ってレポートしてから行きたいなというふうに思ってますね。さあ、札幌のお土産あげても有名なロイズさんがありますね。ママチョコレート、あ、ママじゃなくて生チョコレートでした。ちょっと母の日が近いからママと読み間違えたんですけど、生チョコレートでした。さあ、見えてきました、この卵型の形の札幌ドームです。この琥珀さんって、これタピオカ屋かな、これ前回来た時もあった気がするね。ああ、いいですね、カメラの動きが。ちょっと撮っていただいてるのにね、こういったカメラ動かしてくださいって指示までさせていただきました。大変失礼します。札幌ドーム到着しました。やっぱ何度見ても綺麗な形ですね。素晴らしいですね。札幌ドーム楽しみましょう。いや、止めないの。見てください、さすが雪国北海道、まだですね、ご覧のように。福住駅近くの今この駐車場の方にですね、出店されてますホット12さんというところで買わせていただきました。お店とか売りみたいな。一応コンサドーレのリレーションシップポットなんていうのをやってまして、主演の企画とかですね、ホット12さんをぜひ食べてみたいという方はですね、ツイッターの情報をぜひチェックしてみてください。概要欄に載せておきます。これから食べたいと思います。さあ、いよいよ実食していきたいと思います。可愛い パッケージになってます。どちらかというとこれはね、 FC 東京寄りのパッケージに感じしますけど、青赤でちょっと丁寧に開けます、いつも言われてるんで。おい、見てください、これ一個一個大きくないですか。これ一応赤黒たこ焼きということで、ピリ辛の味付けになってるようです。いただきます。うまっ。今まで食ったたこ焼きの中でも本当トップクラスで美味しいかもしれない。本当に外はカリ中はふわって、まあ、簡単に言うじゃないですか、人はみんな。これは外カリ中ふわっていう言葉をもう体現しているかのような素晴らしい2つの食感が楽しめます。赤黒のソースもですね、ピリ辛で後からちょっとね、この刺激があるような味わい でこれ本当に何個でもいけそう。マジでうまいわ。こちらのたこ焼き、もし英語で例えるならば Rain or Shine になります。レイのシャインというのはどんな時でもという意味ですね。あ、失礼しました。どんな時もの、という意味ですね。レインは晴れる。あ、レイン晴れるじゃない、間違えた。ちょっとこれはかなり厳しい。レインは雨、シャインは晴れるって意味ですね。だから晴れの時も雨の時でもっていうところから、いつでもっていう意味になったんです。これは本当に美味しくて口の中が幸せになるような一品なので、いつでも手に取りたい、いつでも探したいような、いつでも探しているよどっかでこのたこ焼きって歌いたくなるような本当に素晴らしい一品です。皆さんもぜひ札幌遠征お越しの際はホット12さんのたこ焼き食べてみてはいかがでしょうか。他の味もぜひ食べてみたいです。ごちそうさまでした。札幌サポーターのお二人に来ていただきました。ありがとうございます。2017年の動画にも出ていただきましたね。いや、もうよりお綺麗になられて、ありがとうございます。再会できて嬉しいです。ありがとうございます。今日は初めての J リーグ観戦ということでね、楽しみにしてることとかありますか。今日の試合サッカーが初めてなので楽しいのかな。楽しいですよ、サッカーは。はい、まあ、僕元卓球部なんですけどサッカー楽しいです。はい、じゃあどうですか、今日の注目選手。甲斐選手が好きなので頑張ってほしいなと思います。好きなポイントってなんかどんなところがありますか。中盤で相手のボールを奪って前に送り出したり、守備もできる。逆に東京で怖い選手がいたりしますか。ないです。いやそうなんです、ね、そうですね、いや、その確認できないんで質問する僕が悪いです。ないです。はい、やばいって、いやいやいや、もう変わりません。
ってねえぞ。さあいやいやちょっと食ったばっかりちょっと一回喉がおかしくなりました。今シーズンの札幌さんの戦いぶり、ここまで振り返ってみて、サポーターとして率直感想どうですか？歴史的な連続引き分け続いてるんですけど、まあ、前節名古屋戦でやっと勝てたので、この試合も勢いそのままに勝っていきたいと思います。 FC 東京で警戒したい選手ってのは誰ですか？やっぱり松木選手ですね。高校生ルーキーなんで。いや髪型はクリフ、クリフですか？クリフになって面白いですね。インテンシティ高いプレーに注目していきたいと思います。はい、札幌さんを応援するようになったきっかけっていうのはどんなことだったんですか？そうですね、僕もここ数年なんですけど、ペトロビッチ監督就任後、ルヴァンカップの決勝進出だったり、そういったところからメディアでも多く取り上げてくれて、僕も興味持って、まあ、僕もサッカーやってたっていうのもあるんですけど。あ、そうなんですか。はい、あ、ご知ってます。しっかり応援していこうっていうふうに思いました。はい、最後に今日の注目選手一人教えてもらっていいですか？もちろん高宮選手も期待して、まあ、小原っていうこともある。高宮選手、いや、あれ本当ありがとうございます。含めて、はい、すごい顔もかっこいいしタイプです。札幌8点取って勝ちます。東京絶対勝って帰ろうぜ、みんな頼むぞ。はい、ありがとうございます。以前2017年にも動画に出ていただきました。はい、ありがとうございます。いや本当よりお綺麗な女性になられて、僕も嬉しいです。どういうことでしょうか。ありがとうございます。注目選手一人教えてください。高島大佳選手です。あ、最近話題のスキンヘアが特徴的な、どんぐりって呼ばれてるんですね。ツイッターで言ってました。どんぐりさん、どんぐりさん、はい、だからどんなプレー注目とありますか？身長生かしてセットプレーを。そういうことです。結構身長もどれぐらいなんですか？85円。いいですね。いや、もうちょっと僕がデカすぎるんで、ちょっと基準がおかしくなってしまうんですが、いや、高いですね。お兄さんどうですか、注目とか？自分は松木玖生選手がすごく注目して見てます。はい、あ、じゃあお兄さんは札幌ランドの東京ファンということでいいですか？いや、別にあんまり J リーグ見てないんで、はい、分かんないですけど、まあ高校選手権の時の松木玖生選手見ててすごく気になって見に来ました。一回集合。あ、集合やねんな。東京勝つぞ。ゆる晩酌関の倉さん、YouTuber でよろしいですか？はい、ただに来ていただきます。こんにちは。こんにちは。よろしくお願いします。それこれどういうチャンネルになるんですか？北海道とか札幌を結構に酒に関することでいろいろ家で晩酌したり居酒屋に行ったりとか。札幌に遠征で来られる方、まあ、東京ファンに限らず J リーグはたくさんいらっしゃると思うんです。お酒が美味しいおすすめの居酒屋さんとかお店とかあればぜひ教えていただけないでしょうか？レジャーでコスパがいいところで言うと、その北海道発祥の居酒屋エンドが近くの店で、どなたでも気軽に行きやすいかなと思います。ジンギスカンとかだと有名なんですけど、ガルマさんとか美味しいなと思うので、そういうところでもいっぱい美味しいお酒が飲めると思います。これだけは飲んで帰ってもらいたいというお酒で言うと、一つ挙げるとしたら何になりますかね？やっぱりパーフェクトクラシックが一番です。今日のドームでもパーフェクトクラシック売ってるので、ぜひ飲んでください。皆さんもぜひ札幌遠征にお越しの際はパーフェクトクラシックを飲んで、パーフェクトな素晴らしい一日を過ごしてみてはいかがでしょうか？関の倉さんにお越しいただきました。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。さあ、という虫がちょっとすみません、虫が失礼しました。あ、まず本当ね、昨晩体験のお世話になりました。楽しかったですね、昨晩は。ありがとうございました。楽しかったです、ありがとうございました。はい、お子さんに来ていただきました。ありがとうございます。そうです。今日の注目選手が好きな選手を聞いてもいいですか？高宮選手。いいですよね、高宮選手。はい、可愛い女性のファンがいます。ありがとうございます。高宮選手どんなところ好きですか？ここがあるところ。僕もどうですか、やっぱちょっと見た目と話してみたら、やっぱそれは特になさそうです。面白い。いや、見た目これが面白くて何のギャップもないですけど、ありがとうございます。坊さんはちょっと今日、あれサッカー初めてですよね。そうです、初めてです。なんか、あの、今日の試合でじゃ楽しみにしてることとかってありますか？コロドームの試合なんで、コンサドーレ買ってもらって、ゴール生で見たいです。いや、札幌勝つぞ。今日、勝って帰りましょうね。頑張ろう。俺もギャッパル男になるから。さあ、札幌ドームには大好きなサザンオールスターズさんのサインも飾られていました。ここで希望の私少し歌わせてください。振り返るほどの顔の長さ、ロングフェイス、オー。キックオフ今30分前になりました。さあ、今日の注目はですね、スタメン、今回前線での
スタメン起用になりました龍馬選手、ちょっとね浦和戦ね怪我をしてピッチ出られてしまったというところで心配してたんですけれども、まあ大事には至らなかったかなというところで今回スタメンで戻ってきました。まあゴール、そしてゴールに直結するようなプレーをね今日は見たいと思います。必ず勝ち点さん遠くに持って帰りましょう。それではスタジアムの中に行っていきます。さあビジターゲートに入って一歩一歩スタジアムの中へと入っていきます。さあこちらが本日の戦う舞台札幌ドーム。まあ、野球のね試合もここで行われたりするということで非常に珍しい形にはなっていますが、ピッチとの距離も違くとても迫力があります。さあこちらは選手入場直前のシーンです。札幌さんの試合前の映像が流れています。そして大型スクリーンには入場してくる前の選手たちの姿が、これはかなり珍しいシーンかもしれません。大迫力です。そして両チームの選手たちが入場、両チームのゴールラも非常に盛り上がってきました。まあ、札幌さんの応援も非常にかっこいいんでね、早くコロナが収まって両チームの熱いを聞けることを祈ってます。さあ選手たちが円陣を組んで気合を入れます。今日こそこの札幌ドームで勝ち点3東京に持って帰りましょう。そしてゴールを守るのは守護神クマスオミと、今日も東京のゴールを守ってくれ。さあこちらはチャンスシーンの小原さん、ちょっと尺を取るのもったいないので2つ無理やり重ねました。さあ意味もなく首を振ってこっちを見る。さあ非常に激しいゲームとなりました。0対0、東京札幌スコアレスドローです。さあ東京の選手たちが挨拶しに来ました。松木選手の手に握られているのは札幌宮澤選手のユニフォーム、同じ地元のチームだったようですね。素晴らしいユニフォーム交換のシーンでした。さあアルベル監督が今回もゴールラに挨拶しに来ました。僕はあなたについていきます。アルベル東京。札幌の選手たちにも東京のゴールラからは拍手が送られていました。いや本当に素晴らしいゲームでした。また次回対戦楽しみにしています。コンサドーレ札幌との試合はスコアレスドローに終わりました。まあこれはクバが拾ってくれた勝ち点1とも言えるんじゃないですか。試合終わった後 LINE 確認したら父親からも東京のキーパー神がかってるっていう LINE も届くぐらい、まあ素晴らしいセーブ、ちょっと反対側なんで詳しくは細かく見てないですけどしてくれたんじゃないかと思います。まあ東京としてはやっぱ最後のアダから松木クルーのところね、あそこが決まって勝ってれば最高でしたけど、まあまあピンチもあったしそううまくはいかないでしょうと、そういう試合じゃないでしょうか。まあ、やっぱ札幌ドーム見やすいですね。本当に素晴らしいスタジアム、たくさんの人を声かけていただいてありがとうございました。来年この札幌に来るときこそは勝ち点3を持って帰りたいなと思っています。札幌観戦、非常に、素晴らしい1泊2日間でした。私はもうこれで東京に帰りたいと思います。さよなら。おーまーけこの動画いいと思ったら高評価お願いします。